小森さん的にそのローランスのは、はい、あの別にここ動画では使わないですけどライブスコープ。おっしゃ。なんだ跳ねた。でかかったな今。ちょっと曲がってましたね。外れちゃいました。バットから曲がってましたね。まあ、でかかったな。まあ、なんなサイズが深いところにいいんだよ。浅いところで釣れるわけねえよ。でかかったな、今。まあ、単純に腹筋がうまくいってなかった臭いですよね、さっきのね。まあ、泳いでるもの食ってきてるから、ちゃんとフックがまっすぐ口に刺さらなかったんでしょうね。ジグヘッド。あ、でも、ほぼ外向きになったから、ダウンショットしてみようかな、濁ってるし。はい。よいしょ。あっ、いやー、はい、2月の亀山はまだ冬でした。小森さん、はい、にぎやかしで、はい、小森さんのあの6号 LS に、はい、これヤマタヌキのダウンショットとかリグってとりあえず入れといちゃダメですか。あ、いいですよ。なんかもし偶然食ったらラッキーぐらい。これジュゲットついてるからジュゲットワッキーでしとけばいいですか。で、ヤマタヌキ、ヤマタヌキあるか。あ、これに普通に順付けでつけて。そうそうそう。あ、順付け？ワッキーの方がいいと思います。ワッキー付けの方がいいですか。はい。タヌキのネコリグっていう。タヌキネコリグは新しいですね。タヌキだかネコだかっていうのをこの間ちょっと自分のチャンネルで言ったんですけど。あ、じゃあちょっと小森さん、はい、つけてもらっていいですか。これ忙しい時に。本当だよ、全く。小森さん考案のタヌキネコ。タヌキ猫フリコ。ね、猫ではない。わ、ん？あ、お、ジュゲットパッキー。かわいいですね。適当につけてみました。これが水中に入ると横に向いて。斜めだね。斜めに向いて。はい。おそらくテールがプルンプルン動くと思うんで。はい。ちょっとやってみてください。はい。めっちゃいいと言われそうでやってほしくないんだけど。これちょっとこれで流行ったら小森さん考案。僕ね、でもね、基本的に自分でやるときはそういう不格好なリグは絶対やらないですはい。というわけでね、小森さんが、一匹かけて、それが結構いいサイズだったんですけども、バラして、で、その後ですね、サクッと、カットテールのミドストで一匹釣って、こっからね、釣り子さんの方も釣り開始していいよっていうことだったので、ちょっとね、気になっていた、コンクルージョンなタックルをですね、いろいろお借りして、実調の方を開始してみました。まず、竿なんですけども、これがですね、今年中に、だいたいハイシーズン中に発売できるかもっていう感じでね、おっしゃっていた、コンクルージョンの65MLS っていうね、ベイトワーミングに特化したコンクルージョンのね、開発中の竿ということなんですけども、ソリッドティップを備えていて、で、タフブランクスを使っていて、全体的な、ブランクスは、ベイトフィネスなんだけども、パワフルなっていうね、独特な、なんていうかね、ほんと、今までにない感じの使用感のロッドっていう感じなんですけども、今ね、実際にこれ、釣りで使ってみていますけども、まずね、ゲイリー山本の、山狸
ね、4月に発売開始っていうことで、これね、あのゲイリーファミリーの小森プロが、持たれていたので、一粒ね、お借りして、それでね、ジグヘッドワッキーにつけてもらってね、それで持って投げてみているんですけども、通常の、まあ、小粒な芋っていうよりは、後ろにね、あの、タヌキの尻尾のような部品がついているので、こういうね、ベイトタックルでも、スーってね、こう、ちょっと遠めに、投げやすい、ね。で、この場合ですね、ちょっと10メートル近くは沈めたいなって、まあ、水深的には7メートルとか、そんなもんなんですけども、なんで、結構ね、できるだけベイトフィネスなタックルで、遠めに投げて、で、しっかり沈めて、で、これ、沈めてる最中もね、ちょんちょんちょんってこうね、竿を振ってみているんですけども、結構ね、冬場の釣りでよくやるんですけど、レッグワームとかだと、これが自然にお尻の、テールがですね、動いて、中層にいる魚なんかも、誘いながら下に沈んでいって、で、結果まあそこで食っちゃったとかね、そういうことがあるんですけども、ヤマタヌキね、独特なブルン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 って動きそうな、お尻をたまにプルプルって動かしたいなと思って、キャストしても着水したら、たまにプルプルプル、プルプルプルって入れながら、沈めていって、で、それで着底して、着底したらね、そこの方で、今ね、結構小刻みにアクション入れてるんですけども、お尻をプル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 、プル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 ってたまに震わせてね。で、あんまりね、そこは切りたくないなと思ったので、たまーに止めてね、一回沈めて、そんでまたプルプルプルってね、アクションさせるっていう、こういう感じで使ってみているんですが、初めてですね、この 65MLS っていうね、コンクルージョンの竿でね、こういったワーミングやらせてもらったんですけども、先端の方がね、本当小森さんの言葉で言うと、絶妙なタッチ感。まあ、この山たぬきに、ジグヘッドワッキーをつけて、それでもってね、まあ、そこにスタックしないんだけども、ノー感じじゃない、絶妙なタッチ感ね。これがキープできていて、非常にね、こう、操作をしていて、使いやすいなっていう。で、何よりもね、タフブランクスなんで、6号っていうレングスなんですけども、ほんとね、ショートロッド使ってるんじゃないかなっていうようなね、ほんと軽快な、なんだろう、握り心地。これも今手ね、すごいね、ふわっとした感じでね、握れてるんですけども、まあ最近ベイトリールなんかもね、めちゃくちゃ軽かったりするんで、それにこの軽めで丈夫なね、ベイトワーミングのロッドを合わせることによって、ほんとスピニングタックルでやっているような繊細な、なんだろう、アクション、の入力がしやすいなっていうね。で、この差をね、バットの方にかけてはね、そんなに華奢な感じではないので、バットの方はしっかりしてるんですけども、ティップの方はね、こういう繊細なリグとかを、トゥッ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 トゥってこうね、やって、で、またこれちょっと糸をね、気持ち出してとかね、これでね、そこからつかず離れずな状態を、絶妙にキープしやすいなっていうね、こういう感じなんですね。で、これ糸はね、フロロカーボンだと思うんですけど、何ポンドを入れてるのかはお伺いしなかったんですが、多分まあ、6ポンドから7ポンドぐらいな印象のフロロカーボンラインですね。これでやらせてもらってるんですけども、まあね、今なんでこれナレーションしてるかっていうと、小森さんとね、結構、撮影の合間ね、どうでもいいね、お互いに好きな、カメラのお話とかね、夜景撮影スポットどこに行くとかね、そんな話してることが多くてね、まあで、こう、頭のカメラね、この日ね、ちょっと、まあ、作戦で、まあ、小森プロが一匹確実にね、釣って、で、状況がね、把握できたら、それから、釣り口の方はね、釣りをしようっていうね、こういう作戦でやっていたので、なんだろう、もう残りね、帰着時間まであと2時間ぐらいなんですけども、急遽ね、どうだろう、山たぬきちょっと使用感なんかね、お伝えできればなと思ってこうやってムンズってね、タックルを借りて今おもむろに投げ出してみている、そんな状況であります。動いてます。
これでなんかワンチャン、うん、たぬ、はい、一撃で食ってます、ね、はい、タヌキフィッシュ取れたら、まあ、はい、引き続きね、キャストして、沈めてっていう動作に入っておりますけども、結構ね、小森プロ、あの、繊細なライトリグね、スペシャリストっていう印象はあるんですけども、ほんとね、展開がスピーディーなんですよね。この日もですね、ここに来るまでにかなりね、多くのエリアを回って、で、大体もうね、一箇所にかけるキャストの回数がね、パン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 って言って、はい、いない、はい、次、はい、いない、はい、次っていう感じでね、どんどんね、次の展開、次の展開っていう感じでやっていて、それで、まあ、このそばのね、ワンドのシャローを、見た時点で、はい、シャローのチェックは終わりっていう感じでね、で、まあ、他のところに移動する間に、その1月とか12月にね、具合の良かったディープに果たして魚はいるのだろうかっていうことでね、ここのちょっと深いところね、探ってみようっていうことでね、チェックを開始したんですけども、それでね、だからこう、やってるエリア的にはだいたいこう、1月とか、2月の前半なんかにね、具合のいいよっていうね、そういったね、水産センターのね、対岸みたいな、そういった印象のところですけども、投げてみております。で、引き続きね、タックルは、これ、コンクルージョンのですね、65MLS なんですけども、まあ、こう、見ていると、やっぱりね、今までのね、小森さんの竿よりも、すごいね、使っていてカチッとした印象があって、まあ今までのもね、もちろんカチッとした印象はあるんですけども、ただファンタジスタっていう、この部材、このガイドのセッティングというか、まあその使っていい部材とか、結構、決められた条件の中で、それぞれのプロの人が、その特徴を出していってっていう印象だったんですけど、このコンクルージョンに関してはもう本当に小森さんの細かいね、こだわりがね、重量バランスとか、あとガイドのフレームに使っている材質、中のリングに使っている材質とかね、かなり細かい設定でね、あと、その、まあ、デザイン的なところもね、このグリップエンドにあるコンクルージョンってね、刻印されている文字のところであるとか、全部にね、完全なこだわりを入れ込んでっていうね、そういう竿なので、あのね、ぜひね、釣り具屋さんに行くと、64と68って2つのね、スピニングロッドがまだね、触ったりできるんじゃないかなと思いますんで、実際にね、1月編のこの亀山ダム攻略では、64っていうね、短め柔らかめっていうね、独特な竿を使わせてもらったんですけども、本当にね、魚をかけてからのね、なんだろうな、トルクフルな、なんかね、華奢に見えるんだけど、魚かけてからグイーンってね、上にね、引き上げてくるパワーとかね、そういうのがね、すごいんで。まあ、この 65MLS ってね、ベイトワーミングの竿でもね、ちょっと実際に魚かけてみたいなーなんていう風に思ってね、投げてみているんですけども、山たぬきね、投げておりまして、あのね、小粒なんだけどね、山たぬきに関してはもう本当にね、なんかね、こちょこちょこちょこってね、竿を動かしてますけども、ほんとね、プリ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 、プリプリプリっていうね、なんか、何か塊を動かしてるなっていうね、ワームの動かしてる感じがね、すごい掴みやすいので、例えば、レッグワームとかだと、やっぱり細身でね、もっと、スリムなシルエットだから、こうでどういう感じで動いてるのかなってね、想像しづらいんですけども、この山たぬきに関してはね、これはね、今ジグヘッドワッキーっていうね、仕掛けで、投げてるんですけども、非常にね、投げて操作感がいいというか、こう、どこでどういう操作をしてる、あ、お尻がこんぐらいプルプルしてるかなっていうのが、掴みやすいなっていうね、そんな、ワームでございます。で、この今ね、ジグヘッドワッキーでやっているんで、で、振り子みたいにね、動くリグっていうことで、ちょっと頭の方に独特な、ちょっと斜めにね、
特徴的なかけ方をしてるんですけども、これによってかなりね、ボディがグリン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 動くので、あのね、確かヤマタヌキでも、全部じゃないですけども、あの、ツートンカラーのね、色もラインナップされていたかなって、インスタグラムとかで見ているんで、4月にね、発売になったら、まあ、そんな、ツートンカラーの、ヤマタヌキでね、この、独特なジグヘッドワッキーセッティングね、試してみたいなっていう感じでやってるんですけども、今回はね、この後にですね、貴重な、バイトが出てですね、実際に魚釣り上げるというところまでね、お見せすることができるんじゃないかなと思うんですけども、まあ、とにかくね、スピニングでやるんだったら結構、パワーのあるスピニングの方が向いているのかななんていうね、そんな印象はありますね。ヤマタヌキね、小粒な割にね、単体でもね、重量がそれなりにあるので、まあ、例えばウルトラライトとかそういう竿でやるとね、水晶フックも確か10番っていうね、そういったワームなので、スピニングでやるんだったら、まあ本当 M パワーとかね、そういう感じのスピニングタックルでやった方がいいんじゃないかなって、こういうね、ベイトタックルで、スピニングで投げそうなシルエットのものが、スーって投げれるよっていうね、そういう感じのワームなのかなっていうね、そんな印象があります。で、魚が食いついた檻にはね、もうゲーリー素材でできている、この釣れそうな形なので、もう多分口の中入れたらもぐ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 するんだろうな、なんていうね、そんな感じですが、まあこうやって投げて、で、まあ今、おしゃべりしながらですけども、ラインを出して、ね、小森プロが言ってたような、まあなんだろう、ワームを使うことによってその投げた先でね、糸を送り出して、そのロスなく深いところを攻めることができるっていうね、その、コンセプトでね。で、今、投げてちょっと糸を出して、もうそこからね、こう、手元はね、シェイク開始してます。で、左手はこれ、鼻ほじってるわけじゃないんですけど、目が痒くて多分目、擦ってるんだと思うんですけども、本当ハンドルは巻かずに、シェイクしながら、お尻をプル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 震わせながら、そこに、今ね、着底した。ね。今ちょっとクッて止めたじゃないですか。あそこで糸の動きが変わって、あ、着底したな。で、そこから着底してからは、そこをしっかり取りながら、かといってまあ、ちょっとね、ジグヘッドワッキーなんで、浮かせて、そこの方で、ほんともう何センチかでいいんですけども、ふわっとね、浮かせて、で、この繊細なティップでちょこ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 ね、横に振ってっていう感じでね。ボートの方はもうビターっとね、小森プロがね、多分これ、ほんと、つれつれのところでピンポイントで止めてくれているので、シェイクして、たまにね、巻いてその糸のたるみを取って、かといって完全に一点シェイクっていうわけではなくてですね、ちょっとずつはね、動かしているんですけども、で、ちょっとそこを離れたなと思ったら今、クラッチ切ってね、少し糸を出して、またそこ付近をですね、丁寧に丁寧にトレースできるように、やってみております。で、まあ、先ほども言ったんですけども、本当、ロッドが軽量なタフブランクスでできているので、こう片手でね、軽いタッチ感でね、持つことができるので、で、だからまあ、合わせるリールもですね、最近のリール170グラム前後とかね、非常に、軽量で、それでもって、軽いのが遠くに飛ばせてっていうね、そんなリールいろいろ出てるかと思いますので、まあ、コンクルージョンで合わせるんだったら、これね、小森プロのはアブの、ベイトフィネス機だと思うんですけども、そんな感じのがまずベストマッチングなのかなっていうね。で、まあ、各メーカーね、いろいろなメーカーで、なんだろう、軽いワームとかをスパーンってね、飛ばしやすいね、リールあると思いますね。そういうのとコンクルージョンロッド合わせて、それでこのヤマタヌキをですね、お尻をプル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 させていくといい感じでね、攻めていけるんじゃないかなっていうね。で、もう間もなくですけども、
これね、ちょっと幾度を送り出したり、調整してやってるんですけども、そこにね、微妙な何か枝のようなものを感じ出してるんですよね。で、その枝を乗り越える感じと、その後が、バイトが出るところ、これで、ね、はい、ご覧ください。はい。立ち触りのないカラーで。これ魚かな？ん？ん？お魚だ。おっしゃー！よーし、山たぬきフィッシュ！魚じゃないですか。魚だよ。おっしゃー！よーし、山たぬきフィッシュ！たぬき！ありがとうございます。釣れました。タヌキ！小森さん、山タヌキ釣れました。これ、まあ、僕去年の年末に釣りましたけど、タヌキ。はい。タヌキで、まあ、釣ったファミリー以外は多分最初ですね。やったぜ！ちょっと写真撮らせてください。はい。業務用に使わせていただきます。はい、これ魚かなって言ってましたよね。いや、全然行かなかったですか。もうこのサイズですから。冬の魚でしたね。タヌキだ。はい、山タヌキフィッシュ、冬の2月ですか。亀山。すっごい。これ小森さんに作ってくれた山タヌキリグネ。え、違う。タヌネコ？いや、猫じゃない。それはあの、ヤマタヌキジグヘッドワッキー。ヤマタヌキジグヘッドワッキー。なんかブリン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 、すごい波動出してました。で、タックルはこれは今小森さんが開発中のコンクルージョンの6号の LS っていうベイトフィネス竿なんですけど、ちょっと冬場のこういうディープの繊細なあたりもしっかり乗せるソリッドティップが。いい仕事してくれましたよ。じゃあ逃がしてあげたいと思います。この顎の先端にカキンと刺さってんの見えますかね。あ、いいとこかかりますね。よいしょ。はい、じゃあとりあえず魚はすぐ逃がしてあげたいと思います。山たぬきフィッシュ。小森さん、このタックルについて説明をいただきたいんですけども、はい、山たぬきっていうのは、まあ、このボディの動きと、まあ、連動してテールが結構プルプルプルって強く動くんですよ、はい、でこれが、テールが結構太さがあるんで、まあ、まあ水押しの強い動きをしてくれるんですよね、はい、この強い動きっていうのがやっぱバスに強く反応させることができるんで、はい、遠くから集めることもできる。だから実際流れのあるとことか、はい、まあ、ノーシンカーでこう例えば今までも4インチグラブのデール切って時計投げたりする芋グラブって釣り方あるじゃないですか、はい、投げて沈めて向こうで何かやりたいんですけど、もうルアーの最初の着水転がるここでしかバスを呼ぶことができなかったんで、もうちょっとなんかこういうのでこういうなんか波動で見たいなっていう時に、まあ僕らはそのグラブによくおかっぱりとかやるときはパーツをくっつけたりして作ってたんですよ。でまあそれが最初からこうついてる、しかもこうボディと連動した強い水押しができるっていうパーツがついてる、このタヌキに、まあ、ジュゲットワッキーにしたっていうのは、はい、ネコリグでもよかったんですよ。タヌキなのにネコリグっていう、タヌキネコっていう、はい、面白いことを言ってたんですけど、はい、これジュゲットワッキーにしちゃったのは、まあ、単純にこれが振り子状になって、はい、ジュゲットワッキーが下に動いて動くのと、はい、ボディがそれに合わせてロールして、テールがまたそのジュゲットワッキーの振動とボディのロールを送ってぐるぐる回ってくれる、続いて横にこう動かせるっていうのがあったんで、まあ横方向へのアクションを入れながらタヌキの特性を生かすにはちょっといいかもと思って、まあババッと作れるしっていう感じで使ってもらいました。冬の亀山ダムで釣れるルアーは、日本で一番釣れるルアーです。レッグワームしかり、これ多分タヌキこれ2021年来ますね。ちょっと気になってたワームだったんで、4月発売ですよ。そうですね、まあ、こういう使い方もありですし、振り子的な使い方もありだし、ネゴリグもすごいいい動きするし、テキサスリグ、それから、リーダーレスダウンショット、それから、脳進化
まあ、そういった使い方で今みたいに結構バーン投げて沈めていって、あと適当に動かしてもらったら釣れるんじゃないかなと、まあ、あの転がしていっても多分テールとボディが違う動きしてくれるんで、あそのタイムラグと、はい、川辺さんもおっしゃってましたけど、はい、レッグワームにあるような玉のフリーズとプリプリが自動的に出てくれる、ね、はい、強い水押しと、ステイストップ、ステイって言えばストップですね。小森さんが今手で持ってるだけでなんかもう自分で意思があるみたいに動いたり止まったり動いたり止まったり、ボディはほとんど動いてないじゃないですか、はい、動いてないっていうのも大事なんですよ。こんだけ動いてればバス嫌なんですよ、はい、ボディは動いてない、あれなんか揺れた、あれなんか揺れた、何これ何これ食べれるかもってくるんですよ。それを自発的にその尻尾部分がやってくれてる、そうですね。なので投げてほっとくだけ、転がすだけ、今みたいに激しく動かしても超過が出るっていう、はい、結構来てるワームです、まあ出番は多分もっとシーズン的に後かなと思ってたんですけど、はい、冬でも釣れちゃうってことは間違いなくいい波動が出てるんじゃないかなと。2月のこのカリンカリンの一番きつい亀山でこんな俺だって今釣り開始させてもらってまだ 2,30 分しか経ってないんで、そう僕はもう基本シャローからディープに移ってライトリグで食わしてっていう釣りやってて、はい、後ろでなんか投げたいっていうからポッと投げてもらった感じなんですけど、はいはい、すぐこんな結果が出るとは。これはちょっと全色買いします。あ、お願いします、はい、結構ね絞り込んだ、12色なので、はい、使い分けできるんじゃないかなと思ってます、はい、ありがとうございます。いい山田のきちゃんです、ありがとう。完璧じゃないですか。俺結構俺も頑張ってないですか。毎回ね。褒めてください小森さん。ああ毎回毎回僕よりでかい魚を釣りやがって。いやいやいや。これ釣るべきリグと釣るべきルアーで。前回もね。俺ちゃんとゼノンと前回山ミミズは別にお願いされてないです。山ミミズそれからタヌキ。コンクルージョン借りてちゃんと。すごいですね。俺やってますよ。うちで働きますか。俺やることやってますよ。ちょっと。もうね、本当にガイルはいいんですよ。いや、まあ、いやそれ一番釣り場で連れてきてもらってるんですけど、いやでもありがとうございます、はい、まあ、あとはこの竿もねプロトの竿なんですけど、はい、6号の MS っていう、はい、まあ、基本的にワーミングベイトとして作ってるんですが、はい、まあ、プラグもできると思うし、はい、いわゆるベイトフィネスの派生系ですね、はい、こうベイトフィネスって言ってしまうともう完全に比較的柔らかいはい、ベイトロッドっていうのを意識されると思うんですけど、はい、バットパワーはしっかりあります、はい、それいて比較的、まあ、ファーストテープよりもちょっと落ちるとこぐらいで曲がってくれて最後トリッドティップっていう、まあ、細かいアクションをつけながら弱いタッチで魚に食わしてしっかり合わせて寄せてこれるっていう、まあ、ベイトを使ったワーミングネコリグとか今みたいなシェイクのリクスリーとかダウンショットとか、まあ、あとはそうですね、軽い、プラッキングにも向いてるんじゃないかなと思うロットです。これうまく順調にいけば今年出るかもしれない、はい、これは今年出したいですね。これね、この6号 LS っていう竿を昔、はい、ファンタジスタのスティースの初期モデルで作ってるんですよ。あ、うち置いてあります。 ありがとうございます。あれはソリッドティップの6号で全く同じコンセプトなんですけど、当時はやっぱりねブランクスがちょっと重かったんですよね。ガイドも若干今のよりは大きいですね。そうです、一番最初期モデルの。そうですね、なのでやっぱワーニングモデルとして作ったんですけど若干竿の重みを感じたと思うんですよ。これはそれを解消されてます。でもっと突き抜けるような軽さと使いやすさがあって、なおかつ汎用性がもうちょっと広がってレギュラーテーパーに、まあ、結局ね曲げていけてるんで、当時のカーボンやっぱ曲げていくと怖いんですけど、こいつはタフブランクさんで曲げていけるんで、まあすごく前作よりも投げやすく軽くなってます。でコンセプトはもう前作と一緒で、ベイトでワーミングをしたいとか軽いプラグを手外食やりたいって言った時には向いてるかなと思ってます。これ今初めて使わせてもらって、はい、本当なんか枝を乗り越えたのがしっかり分かって、はい、その後集中したらズヌって重くなったのがティップがしっかりズヌって入って、はい、でそのまんまあれこれ冬場特有のあるバラさないで最後の最後まで、はい、ですね、そこから先はやっぱ魚の大きさとベイトタックルなんで、うん、魚の引きは今の状況じゃあんまり味わえないかもしれないですけど、でも唇の一番頂点の硬いところにカツンと針入れられてたんで、はい、そんな感じのちょっと頼りないどうかなって合わせでもスカーンって入ってた。ありますね、しっかり加えさせて合わせるってことができるロットなんで、はい、このロットは頑張って2021年中にリリースしたいと思ってる、僕のコンクルージョンの第1号になるベイトロットかなと思ってます、はい。まあ、MLS6 号のよく釣ってくれました。まあ本当に
今日は僕は春を想定してきたんです、はい、春一番が吹いてもう2週間1週間ちょっと経つし、まあ水ももう水温も10度近く上がってるわけだからそれを想定してきたんですけど、カワウですね今。まあ実際湖浮いてみて釣りしてみるとまだ早いなというのと天気、これじゃあ巻きじゃ出ないかもなっていう、その2つの状況で、まあ今を読んでいった結果、深いところで魚触っとくかっていう、まあかなり切羽詰まった時間までシャラを追っかけてディープにまあ移ったんですけど、まあしっかり魚釣れたんで、まあそれは良しとしようかなと、はい、今日の反省点は僕が一番いい魚をバラしてることと、あとはまあシャローっていうのを決めつけてきてしまってたんで、それでちょっとやっぱシャローの時間を長く取ってしまった。まあ天気予報をしっかり見てきたら、はい、今日のビーカンは読めたんで、はい、先にディープやってもよかったかなっていう面もあるかなと、はい、そしたらもうちょっと楽にシャローができたし、はい、もうちょっと数釣れたかなっていうのもあって、まあでも今このエリアに入ってよしじゃあまあしょうがない釣るかって言ってから、はい、都合3回魚チャンスがあって、はいはい、2本船中に上がってますから2月の、うん、分かる人は分かると思うんですけどこのカリンカリンに晴れてやべえなっていう状況の、はい、このタイミングでやっぱすごいですね、この切り替えと魚にたどり着くまでのスピード感が。まあ勝手知ってる亀山ダムですからね、はいはいはい、仮にこれ魚探がなくたって別に全然僕はここでここのメーターでって分かって釣れるから、それぐらい分かってるところだからこそ簡単に釣れるってのあるんですけど、あとまあ今日ちょっとだけ広い範囲を回ったんで、今日は東側中心に回ったんですけど、水の色とかその魚がいそうな雰囲気とかっていうのはちょっとつかめてきたので、まあそうですね、シャローはちょっとワンドオークペットが溜まってるとこあった、そういったとこはこれから魚どんどん入ってくんじゃないかなっていうことは分かったけど、あとはもう全くつかめなかった、イコール魚がいないんですよまだシャローに。まあそれが分かってここにたどり着いてるんで、まあ、水の色もすごいここは釣りやすそうな色してたし、まあ結果的に魚触れてよかった、これ夕方最後の時間になってやっと曇ってきたなっていう、じゃあ最後ちょっと巻いて帰りましょうか、はい、もういい時間ですもんね、これでかいの釣れるでしょこのワーム、多分釣れると思いますですよね、なかなかその見た目のユニークさとは別にかなりの要素が詰まってますよね。ラスト30分僕も巻いてきます、ここはディープで釣れましたよ。で一番いいのもディープで食ったんですけど、かなりでかかったけど外れました。よし、じゃあここから鳥居までぐるっと回って帰りましょう。はい、はい、というわけで、帰ってきました。12ヶ月亀山湖攻略の2月編ということで、小森嗣彦プロとですね、2月の亀山湖行ってきたんですけども、詳細の方はですね、ロングバージョンの動画の方で、どこをどういう考えで攻めたかっていうのね、細かく、追っかけておりますので、そちらをご覧いただければと思うんですけども、今回の動画はですね、これね、動画の方でも釣っておりましたが、4月に、発売開始されるゲイリー山本の山たぬきというワームですね、これをですねゲイリーファミリーの、小森嗣彦プロに一粒お借りしてですね、それでトライしてみたところ、ナイスなバスが釣れたよっていうことで、結構ですね真冬に狙うようなディープの場所でね、沈め込んでいったら、ぐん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 とね、釣ることができたので、本当ね、このシーズンを抑えたっていうことはもう一年中釣れまくっちゃう、そんなワームなんじゃないかななんていうね、非常に投げやすくてですね、今こうちょっとアップで撮っていても感じるんですけども、こうやってできるだけ静かに持っていても、このお尻のね尻尾部分がこうプリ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 ね動き続けるんですよね。これがですね、止めていても自発的にこう魚を誘い続けてくれているのかなっていうね。で今回はですね、投げて、沈めて、それでちょんちょんちょんっていう感じのね、まあ、冬によくやるアクションをやってみたところ、枝を2個ぐらいですかね、乗り越えた後にこう竿先が入ってですね、グググググっと釣ることができたっていうことで、でこれね、もう本当その釣った時のそのままの状態で持ってきた、動画の中だと分かりづらかったと思うんですけども、このフックセットですね、小森プロがね
もう適当に刺したよなんて言うんですけども、そこはさすがにね、あの超トッププロ、なかなかこうこだわりの刺し方で、こう上から見るとわかるかな、横から90度な感じでね、クイックイッと入って、でこのスリットの部分に抜き刺すような、こういう刺し方なんですよね。でこれでね、尻尾、ボディ、そしてこのヘッド部分の重り、この3つが組み合わさってね、なんかすんごい複雑な動きをするんですよね。グリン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 、こうね、なんというか、非常にね魅力的な、ほんとね、コモリプラ振り子のようなアクションと表現されてましたけども、ここですね、こんな感じね、スリットのこの先頭の方から刺してこんな感じね、ちょっと前方寄りのところに刺してね、これで、真ん中ではなくてこの先端部分に刺すことによっていろいろ視点が変わって、ブリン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 でロールも伴いながら、もうねとにかくね、ブリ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 動くよっていうね、こういう、リグをね、即席で作ってくれたんですけども、これによってね、真冬のもうほんとね早朝から始めて、でまあ当日はね、ちょっとプラグでのミノーパターンなんか追いかけようぜっていうことで、ほぼね、8割ぐらいはずっとミノを投げていたんですけども、まあ、最後の最後にね、ちょっとチェックで寄ったら、まあディープの場所でね、魚が釣れたよっていうね、そういう展開だったんですが、こんな感じのね、山たぬき大活躍っていうことで、で動画の方の前半部分ではですね、コンクルージョンから新しくね、今年中には発売するってね、言ってましたけども、 65MLS っていうね、竿をちょっとお借りして使うことができたんですが、あれがね、まあこういう感じのリグというか、まあベイトフィネスな感じですかね、非常に使いやすくてね、これでその結構深いところをね、太めのフロロカーボンラインでね、攻めたんですけども、ね、すごいそこのタッチ感とかが明確に分かって、で、繊細にね操れて、その小田を、なんだろう、トゥルっていう感じでは抜けるんだけども、それでいてまあスタックしないで絶妙な張りでこうプンって抜けてね。でもね、その後に現れる魚のクッっていうね、食い込みは逃さないっていうね、コモリプロのロッドね、60ULS とかからのね、もう流れである、なんだろう、枝はしっかりと、絶妙な針で避けつつ、ただ魚のバイトは絡め取るっていうね、絶妙な調整に仕上がっていたので、で、トルザイトリングにタフブランクスっていうね、軽量な組み合わせなので、ほんとね、手に持った時のね、軽量感、まあ、軽さから、来る感度みたいなところもね、バッチリとこう表現されていたので、発売が楽しみだなぁ、ね、なんとか手に入れたいなぁ、なんていうふうには、思う、そんなロットだったんですけども、まあ、今回はね、こういう感じで、ヤマタヌキ、ね、使ってきたので、ちょうど横にね、水槽もあるので、この仕掛けを水中に入れるとどんな風な動きをするのか、まずはね、こちらをご覧ください。
はい、というわけでね、にじにじと動かしてみましたけども、もう間もなく登場ですね、4月に、この釣り具屋さんに現れると言われているですね、たぬきさん、山たぬきね、これがぜんね楽しみなルアーなんじゃないかなっていうことで、ちょうど4月ぐらいに登場して、それから徐々にあのノーシンカーのフォーリングのね、釣りとかが絶好に効くタイミングになってくるので、夏場に向けて、あとはね、川でこうドリフトさせる釣り、そんなののためにも、作ったんだよなんていうねアナウンスがあったので、4月に出てからその先がね本当にツレツレの一番非常に楽しみなシーズンなんじゃないかなと思いますので、釣り子 TV でもですね、登場したらね何袋か買ってね、もっともっとねどんな感じのリグが釣れるかとかね追っかけていきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、というわけでですね、本日の釣り子 TV はこちら、2月の亀山湖でですねこの山たぬきをね小森プロに、リグってもらったこんなね、謎の仕掛けで投入したところナイスなパスが釣れたよってこういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。また会おうぜ。